ジェネレーションズの皆さんです。今日はよろしくお願いします。お願いします。ちゃんと紹介する、テロップがね、あ、テロップがね。さあ今日はジュニアエグゼルの4組が全員登場するということで、グループ対抗の企画を用意しております。ジェネレーションズの皆さん、まあ、チームワークは抜群だと思いますが、今ジェネレーションズって言った言ってないです。おい、扱い違うのこれなの。ちょっとやめちまえ。ナンバーワン目指して今日は頑張ってください。よろしくお願いします。スタジオ初の方もいらっしゃいますもんね。ボーカルのオンタクさんとメンバーさん、よろしくお願いします。どうですかこの生のジムザイルの。いやでもなんかすごいだからワクワクしてます。なかなかこうこうやってゲストとして来させていただくこともなかったので、はい、なんかお二人のその感じもすごく僕楽しみでちょっとこの30分がどうなるのかっていうのをワクワクしますね。さあメンディーさんいかがですか今日は。いや同じ背景で同じピンク着てきちゃったことちょっと後悔しますどうかしら出るつかみ丸です。ありがとうございます。皆さんが来ていただくのはリモート出演以来ということで、確かに今日はね、全員初めて。そうですね、はい、盛り上がりでお願いします。盛り上がりで。さあ早速一発目の企画参りたいと思います。はい、さあ一発目の企画お願いします。はい、テディベア何個モテるからモテモテジュニアエグザイル対決。はい、ということでですね、今日は皆さんご存知だと思うんですけど、テディベアの日なんですね。いや、確かに。ああ、ご存知ですね。人事来た。人事来た。テディベアってあのルーズベルト大統領のニックネームから来てるんですよね。ビンビン来た、ビンビン来た。ビンビン、ビンビン、ビンビン。人事。はい、ということで、こちらのスタジオに大量に用意しました。番組特製のハロウィン仕様のテディベアを同時にいくつ持てるかを競っていただきます。ちなみに制限時間は1分間で、この通常のテディベアちゃんが1ポイントで、大きなサイズが3ポイントとなっております。で1分経った時に最終的にいくつ持ってるかをカウントさせていただきますので、途中で落ちたものはカウント外とさせていただきます。1位になったチームにはライブオンラインの後に行けるマッサージ券をプレゼントさせていただきますので。マッサージ、これって本当にもらえてんの、このいつも思うんだけどこの券。これは今回は差し上げます。今回は今までは今まで入ってたちょっとグレーな部分もあった。今回は差し上げます。さあ視聴者の皆さんは4グループのうちどのグループが勝利するのかをコメントで予想してください。よろしくお願いします。これね、前回エリーさんと賞金戦やった時めちゃくちゃすごかったんですよ。めっちゃ持ってたんで、ぜひ負けてほしくないです。頑張ってください。20個ぐらい持たれましたね。持ってたね。20個。さあじゃあ挑戦者を選んでいただきたいと思います。これはちょっとあの、まあ、後輩の皆さんにも負けてられないと思います。そうね、うん、誰が行く？手長い人誰だ？ランディ君じゃん。バースクね、バースクね、ランディバースクね。あだ名たくさんあるんですね、メンディさん。まあ、腕は長いですから。あ、はい、あ長いですね、一番体が大きいメンディさん。天井ついてワンにね、もう抱えるっていうことに関してはもしかしたらいけるかもしれないですね。これはもう全部一人でやるの？乗せてもらうのもありなしです。全部一人で。なんでちょっと持ち方とかも工夫しながら、うん、なるほどね、チャレンジしていただくという、うん、ほうほうほう。よし、じゃあやり、僕やります。よっしゃー、頑張れ、頑張ってよ、頑張って。持てればいいんじゃないでしょ。そうですね、テディベア。どれぐらいが平均なんですかね。それがわかんないんで。前回、うん、全部同じサイズでエリーさんとかが、15個、あ、20個中18個ぐらい持ってたんですね。そうですね、ほとんどもう全部持ってたな。だからこれが基準になりますから、はい、ジュニアエグザイル。まあ確かにね、メンさんのこれがスタートなら、引っ越しやってたんで、まあ、全然持ってると思うんですけど、ね、あ、引っ越しアルバイトやってたんで、全然持てると思う。すごい。持ち方工夫とかやっぱある。なんか作戦みたいなのあるんですか。まあ、ガバッと持つ感じかな。男らしく、ガバッと持っちゃう。いいですね、なんか期待できますね。ガバッと、ガバッと持っちゃう。大きいのが3ポイント、はい、大きいのが5ポイントで、はい、3ポイントです。あ、3ポイント。大きいの3ポイント。ちっちゃいのが1ポイントですからね。さあ、それでは。そのまま5本出るんじゃない？じゃあ、早速、初挑戦ということで、メンディさんに挑戦していただきたいと思います。1分後、何個ハロウィンテディベアを持っているのか、よーい、スタート、どうぞ。いけ。なんかガバッとね、まあ、こういうの。いけいけ。箱ごとはない。箱ごとはない。メンディさん、メンディさん。メンディさん。じゃあもうそのまま行っちゃえばね。おお、すごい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 、メンディさん、ちょっとメンディさん、競技変わってます。いいぞ、いいぞ、競技が変わってます。いいですか、メンディさん、でっかいの、でっかいの1個残ってますよ。まだチャンスありますよ、このまま。メンディさん、でっかいの1個残ってます。1回持ち直すか。さあ、さあ、さあ、落ちた分はカウントされません。さあ、残り20秒です。あ、カタンとくん落ちそう。落ちた。お、これだ、このまま
キープできるのか、リンリンさん。そうか、あとキープしなきゃいけないのか。落ちたらダメですからね。すごい、いや無理、あと10秒、動かないといいですよ、メンディさん。メンディ君、もう一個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 、大丈夫か、いけるか。さあ、メンディ君、2、ちょっと1、終了。すごい、さあさあ、でもすごいよ、すごいぞ。最後見てください、一個口でかっこいい、メンディちゃんを。かっこいい。ちょっと、どれがテディベアか分かんないわかりすぎてますよ。メンディさんのお顔ですからね、こちら。じゃあ早速ね、カウントしていきましょう。ハラゲに見えるな。じゃあ行きます、まず、はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、そしてここから3ポイントですね。14、17、20、23。すごい、これは大記録じゃないですか。すごいですね。半端ないな。これ作戦成功ですか。もう引っ越しの境スタイルで、あ、境だったんですよ、はい、業者知らないから、ね、熊、パンダなんで、うちパンダなんで同じ感じでやらせてもらって、これすごい。ちなみに世界新記録だそうです。おめでとうございます。すごいな、メンさん。これかなりちょっと後のメンバープレッシャーになりますね。プレッシャー与えたんじゃないですか、結構これね。今後基準になりますもんね。そうですね、はい、どうですか、他のメンバーの皆さん見ていて、これリュウト君どうでした。でもそのこっちはこっちで、そのメンさんがこうやってる時に、その背中のプリントがおもろくて、嘆いてるんですね。応援してた、応援ってか、その僕らは写真で一言っていうのをずっと言ってて、違う応援の仕方で何出た、何出た、おちんといて、テディベア。落ち着いてって言ってるなっていうのをずっとここでやり取りしてた。なるほど、すごいな、大記録だな。すごいですね、すごい、すごいよ。ありがとうございます。じゃあ、ありがとうございます、お戻りいただいて。すごいな、23ポイントということで。自己ベスト、はい、自己ベストでしょうね、きっとね。いつもやってますから。じゃあ書かせていただきますね。23ポイントですね、これが基準に入ってきますね。これは簡単じゃない。20超えはすごいんじゃない。これ結構ここから先いい戦いになるんじゃない。エリーさんもショーキーさんも一つずつ抱えていくスタイルだったので、メンディさんみたいな初めて一回ガッていく。ガバッといっちゃった UFO キャッチャーさんガバッといっちゃった方がこれいけますよ。2回言ったなんで。2回言ったの。大事なこと。届いてるか分かんないの、声がもうこれで。届いてますよ、届いてます。しつこいぐらいに。しつこいぐらいにって感じだ。いちいちうるさいな。しつこいって言ってるかも。さあ、ということでジェネレーズの皆さん、このマッサージ券を守り抜くことができるんでしょうか。はい、さあ続いてはこちらです。過去2回行われているライブオンラインの今だから言える裏話エピソードを紹介していきたいと思います。待ちましたね、裏話。わら話。さあということで、今回ですね、ジェネレーションズさんのスクープを集めてきてくれたのはこちらの方です。どうぞ。どうも皆さん、井上太鼓。ちょっと待って、ちょっと待って、絡まってるよ。しっかりしてください、よ。井上太鼓さんと申します。はい、今日はですね、なんとジェネレーションズの皆さんのスクープ通してきますわ。ありがとうございます。最近何でもやるね。これ2時間持ちます大吉さん。あのな、入り口だけやるって決めた。あ、今日はね、ここからは、はい、さあじゃあ紹介していきたいと思います。まずはこちら、やるんかい、絶対見分かりくださいよ。はい、中塚優太さん。本番中に楽屋で芸人の YouTube ばっか見てるらしいですよ。本番中、こちらですね、誰からのタレコミや。これ白浜アランさんからのタレコミです。あーい、ここまで。そう、もうちょっと良くない。いや、向こうまで、ここまで。そう、いや、毎回ね、渋沢いる楽しいですけれども、はい、僕たちでもね、知らなかった普段聞けない話とかたくさんありますもんね。そうですね、本当に改めていろんなことを知れるいい機会だと思います。ますます続きが気になりますね。この続きはここタップじんじん来ております。